皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回は千の奇跡4 The End of Saga のファミ通紹介をしていきたいと思います。千の奇跡最終章がスイッチに登場します。ではキャラクターを紹介します。ディーン・シュバルツァー、キャラクターボイスは内山幸喜さんです。貴族ながら人当たりが良く、身分を問わず誰に対しても平等に接する青年です。灰の騎士バリマールのライザーで、エレボニア帝国内では英雄視されています。続きましてクルト・ヴァンダール、キャラクターボイスは江口拓也さんです。天才的な双剣術の腕を持ちます。名門貴族ヴァンダール家の次男で、ディーンのひたむきな姿から学び成長していきます。続きましてユーナ・クロフォード、キャラクターボイスは遠山奈緒さんです。旧クロスベル自治州出身の正義感あふれる少女で、故郷と帝国が手を取り合う平和な未来を模索しています。続きましてアルキナ・オライオン、キャラクターボイスは水瀬いのりさんです。帝国軍情報局所属の感情が希薄な少女で、ディーンのサポート兼監視役としてトールズ士官学校に入学します。続きましてニュセ・イグレット、イーグレット、キャラクターボイスは星水亜美さんです。帝国イーグレットを公爵家出身の少女で、その正体は帝国内戦を引き起こした開演校のメインにして次期公爵です。続きましてアッシュ・カーバイド、キャラクターボイスは前野智明さんです。荒々しいですが、あらゆる分野で並外れた素質を見せる不良青年です。呪いが原因で大事件を引き起こしてしまいます。シリーズおなじみの AT バトルを採用しています。戦闘では画面左側に表示される AT アクションタイムのタイムバーの行動順で敵と味方が行動します。 AT バーにはボーナスがつくことがあって、行動時に様々な効果が得られますが、ボーナスは敵味方区別なく発動します。ボーナスを生かして戦略的に戦いましょう。そして機体を乗りこなして奇人戦を制しましょう。奇人バリマールによる巨大人形兵器バトル奇人戦も本作の特徴です。これは敵の奇人や飛行兵のヘッド、アーム、ボディの3つの部位から1箇所を選んで攻撃できます。弱点を見極めるのが重要です。奇人、機構兵を召喚して強力な攻撃を繰り出しましょう。まあそんな感じで、今回はこの辺で千の奇跡4 The End of Saga のファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。